ここにはトラウマのループも関わっています。止まったら危険だ。弱さを見せたら終わりだ。という記憶が神経に刻まれてる。だから本当は安全な状況でも脳が勝手にアラームを鳴らす。休むイコールゲームオーバーみたいに錯覚してしまうんです。これって性格の問題じゃなく、神経系の自動運転。だから一人で気合で止めるのは本当に難しい。